ジュラシックワールドの映画が7月29日に公開になりますが、そちらとユニバーサルスタジオジャパンのコラボのイベントが発表になりました。それでは詳しく説明していきたいと思います。まず、こちら日にちなんですが、応募期間が7月15日から9月30日の、11時59分までとなってます。そしてこちら見て買っていってスペシャルプレゼント当たるユニバーサルのキャンペーンとなってまして、これ結構ねなんかややこしくって説明していきたいと思うんですけども、ジュラシックワールド、ジュラシックパークシリーズの関連映画やグッズ1500円以上の購入証明やユニバーサルスタジオジャパンのスタジオパス、年間パスを1ポイントとして応募いただけます。ちょっとこれ見ただけじゃどうやって応募するのとかいろいろあると思うんですけども、まずは景品、プレゼントの景品をご案内したいと思います。まず2ポイントコースっていうのがありまして、そちらがジュラシックワールドのグッズのセット A50 名様ですね。グッズはユニバーサルスタジオジャパン限定グッズの詰め合わせ、ジュラシックワールドブルーレイ2枚セットと、さらに、ジュラシックワールドスーパーアクションテリジノサウルスか、もしくはこの右のジュラシックワールド最強ヒーロー恐竜セット&アトロキラプトルですね。タイガー、このタイガー柄の子ですね。のプレゼントという形になってます。結構豪華ですよね。グッズセット A、これが一気にいただけるっていうのは大きいですね。で、これが詳しい内容なんですけども、限定グッズの詰め合わせは、ユニバーサルスタジオジャパンの限定のポップコーンですね。今年発売になった新しいポップコーンバケツと T シャツのセット。でブルーレイの2枚セットはジュラシックワールドとジュラシックワールド炎の王国の2枚ですね。であとどちらかって書いてあったものがこういった形で、尻尾を動かすことができたり、ボタンを押したり、体を動く、吠える迫力満点のテリジノサウルスのフィギュアか、もしくはこちらの最強ヒーロー恐竜セット&アトロキラプトルですねは、可動式のフィギュアってなってるの、計4体っていうのは結構大きいですね。まあ、このフィギュアはどちらか、下の2つはどちらかですが、上はどちらもいただけるような形になってます。こちらがね、50名様。かなり豪華なセットですね。1万円超えは余裕でしますね。ポップコーンバケツだけでもかなり金額高いですし、T シャツ入れるとこれだけでもう7、8000円ぐらいになるので、あとブルーレイもついてて、でフィギュアもついてるって言ったら2万円ぐらいのコースになるんでしょうかっていうのがこの2ポイントコースになります。で、3ポイントコースっていうのがジュラシックワールドグッズセット B ですね。こちらはユニバーサルスタジオジャパンのワンデーパスがついてるのと、あとこちら、ジュラシックワールドの5ムービーですね。ブルーレイコレクション5枚組、かなり豪華なものになってます。で、下の2つがどちらかで、スーパー噛みつきホエルギガノトサウルスの&Tレックスマスクセット。ちょっとどういう感じに使う？もうフィギュアでしょうね。か、もしくは、こちら、すごいワールド大暴れ、マルタ島の恐竜プレイセット。恐竜3体ついてるのかなっていう感じになってます。でこちらが詳しい内容なんですが、ワンデーパスはまあまあ普通に1日入っていただけるパスポートですね。身分証などで当選者の本人確認を実施するっていう書いてあるので、誰かに売ったりとか転売することはできないようになっている形になりますね。きちんとなってます。でブルーレイは今までの過去作品の5枚組になってますね。これ結構豪華だと思います。で下がスーパー噛みつきホエルギガノトサウルス&Tレックスマスクセットっていうのが全長約99センチ、めっちゃ大きいですね。100センチ近くの、ものフィギュアと、あと Tレックスになりきれるサウンド&アトラックアクションが楽しめるリアルな T レックスマスクセット、ちょっとこれめっちゃ気になりますけど、炭酸アルカリ電池2本使用という形になってます。これかもしくは先ほどご紹介した恐竜プレイセットですね。
で、恐竜育成バトルなどを遊べるアプリが28種類入っている新世代スマート液晶。ああ、なるほどね。ちょっとそのフィギュアだけじゃなくってスマートフォンっていう感じでこう、ゲームが、アプリのゲームがついてるものが入ってるものと、あとその先ほど言ったあの3体の恐竜フィギュアがついてるマップとのセット。かなり豪華ですね。ちょっともう一回戻って見てみます。こちらですね。なんかスマホみたいなゲームの機械がついてるものと、それプラス、なんかこうフィギュアのセットみたいなんで、かなりちょっと気になりますね。どんな風なものかちょっと想像できないのと、まあ、さっきほどのこのマスクも正直気になるんで、これパークにつけていっていいものか、ちょっとどうなのかっていうのによって結構ね、欲しい方変わってくると思うんですけど、こういったものが選べるようなものになってます。これが10名様ですね。まあ豪華なんで10名様で、今で60名様ですね。全部で200名様なんで、あとの140名様はこちらの特製ステッカーですね、140名様にプレゼントっていう形になってます。そして漏れなく購入証明を登録すると、漏れなく映画特製の壁紙をプレゼントっていう形で、その壁紙がめっちゃかっこいい、こんな感じの壁紙になります。これはかっこいいですね。こちらは購入証明があればいただけるっていう形ですね。では詳しくどうやってポイントを貯めるかお伝えしたいと思います。まず応募するっていう画面を押すと、まずマイページを登録するような画面になります。そちらにアドレスとか、パスワードを新規登録して、会員登録すると、無料に登録するとこちらのマイページの画面が出てきます。で、今私何もしてないので0ポイントなんですけども、まず貯める貯め方ですね。でこちらになるんですけども、まず、対象商品のレシートや半券、スタジオパスなどの購入証明を撮影登録。これ何のことかというと、まず1番ですね。まず映画ジュラシックワールドの関連グッズ1500円以上の購入レシートや、あの EC、インターネットなどで購入完了画面のメールなどの画像をスクショするか、レシートを写メするかするって形ですね。で、これは多分、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンで売ってる新しいジュラシック・ワールドの関連グッズ、新しくなくてもジュラシック・パークのグッズであれば多分 OK だと思うんですけども、1500円以上の購入がまず1点となります。1ポイントですね。で、次の1ポイントがこちらの映画のジュラシックワールドの鑑賞チケットをご購入いただいた半券ですね。半券を、またこちら写真撮っていただいて、こちらがもう1ポイントになります。そしてこれは何も購入しなくても1ポイント貯まるんですけど、ユニバーサルスタジオジャパンのワンデースタジオパス、まあこれは持ってない方は購入で1ポイントになるんですけど、あとは年間パスの画像、これなんかこう年間パス持ってる方は何もしなくても1ポイント貯まるって形になります。ただ1ポイントの商品っていうのがないので、必ず映画を見るか1500円以上のレシート、何かユニバーサルスタジオジャパンか、あのジュラシックワールドのグッズをどこかで購入した証明、どちらか映画を見るか1500円以上の購入をするかして2ポイントかもしくは3ポイントが貯まるような形になります。まあ、年パス持ってる人は確実にこの3ポイントにすることができるっていう形になりますね。あの映画と1500円あの買えばって形ですね。なので、あの年間パスとかユニバーサルに行かない方はこの2ポイントまでしか普通に貯まることがねできないって形になりますんで、ここの下にですね、対象商品一種のポイント累積による応募不可となりますって書いてあるので、2ポイントは2種類の対象商品の購入、3ポイントは3種類って書いてあるので、1を1500円を2個買ってで、2番と3ポイントっていうのは無理っぽいんですよね。なので3ポイントの商品を応募したい方はやっぱ映画も見て1500円買って、さらにワンデーパスでユニバにインするか、年間パス持ってる方はその画像を写真撮るかっていう形が必要になってきます。なので
あと写真のね画像が大きすぎる人はちょっと小さめにしないといけないって形ですね。でこの後写真を選んで登録していったら応募できるっていうような形になる感じですね。で商品は10月下旬に当たれば届くそうです。で、ワンデーパスとか年間パスは日付の7月15日から9月の30日の有効期限のものではないと応募できないというのと、1500円以上の購入もこの期間じゃないとダメってことで、ちょっと7月の頭にグッズ買っちゃったよっていう方も対象外になりますのでお気をつけください。でこれのね発表が7月の頭にあったので、私実はグッズを買わずに、7月15日まで待ってたので、次行く時にグッズを買って映画に行って3ポイントでちょっと応募したいなと思ってます。皆様もぜひ、2ポイント3ポイント貯めてぜひぜひ応募してみてください。それでは最後に今売ってる新作のジュラシックワールドのグッズを紹介して終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。